ジスタンスの諸君ごきげんよう。ほっカイロレンだ。水木しげる誕生100周年おめでとう。今しげるブームやべえよな。いやー俺鬼太郎にわかだけどめっちゃ好きでな。今寄っている上映中の映画が評判いいし、すぐにでも劇場に足を運びたい。ネットフリでも最近悪魔くんが配信してるし、マジで来てるわ。俺の視聴者で水木しげるのことを知らないやついるだろうから、一応解説しておこう。耳かポジってよく聞け。水木しげるとはゲゲゲの鬼太郎の作者で漫画界のレジェンドなのだが、今時のキッズはよく知らないと思うので、どれくらいすごいかわかりやすく言うと、あの漫画界の神手塚治虫と同期の漫画家である。第二次世界大戦当時、若干20歳で日本帝国陸軍へ入隊。ラバウルで従軍中にアメリカ軍の爆撃により左腕を喪失。終戦後はゴジラマイナスワンにも登場した駆逐艦雪風に回収され帰国した、とんでもない経歴の持ち主なのだ。ちなみに最終階級は上等兵である。俺のジジイは5丁です。戦後残った右腕でゲゲゲの鬼太郎の原型にあたる墓場鬼太郎を執筆したのだが、そのあまりの衝撃的な内容から、あの手塚治虫が自宅の階段から転げ落ち、嫉妬に狂った挙句しげるの妖怪ブームに便乗してドロロを執筆したという有名な逸話がある。去年93歳で亡くなり、2015年っていう割と最近まで生きてたほとんど妖怪のような人物だが、戦時中に左腕を爆破によって失い現代まで生存していたので、もうこれほぼマーベルのウィンターソルジャーなのである。ということで今回は誕生100周年を記念してゲゲゲの鬼太郎実写映画をレビューするんだが、ふざけんじゃねえよ、3本もあるのかよ。どれから見よいいんだよ。もうめんどくせえから全部レビューするぞ。ドラマ版は勘弁してくれ。俺のダサくセンサーがビビビと来てるぞ。実写化イコールダサくなんてコットン承知の上だからな。この拷問の後に両作映画デトックスが待ってると思うと楽しいな。楽しいな。今回はしげるに敬意を払ってネタバレ控えめでテンポよくレビューしていくぞ。よろしく頼む。まずはこれだ。あらすじ。ある日、鬼太郎の妖怪ポストに健太と名乗る少年から手紙が届く。どうやら巷ではテーマパークの建設をめぐり、建設会社と住民で激しく対立しているらしいのだ。妖怪の気配を感じた鬼太郎が調査しに行くと、なんとそこには鬼太郎の仲間ネズミ男が野良妖怪をバイトで雇い、反対派の住民宅を襲撃、建設会社から多額の報酬金を受け取っていたのである。人間に対して地上げ屋みたいなことをするなとブチギレる鬼太郎。こってり絞られたネズミ男は散々嫌味を言った挙句、とりあえず地上げ屋からは足を洗い本職の窃盗業に戻るのだが、またしてもとんでもないトラブルを引き起こしてしまう。なんとネズミ男は厳重に保管されていた特級呪物妖怪石を盗み出してしまったのだ。実はこの妖怪石、天狗という大妖怪の力が込められており、妖怪が使うと膨大な力を得る反面、万が一人間が手にすると確実に死に至る呪いをかけ破滅させるという両面スクナの指やサウロンの指輪並みにヤバい伝説の特級呪物だったのである。そんな事情を知らないネズミ男は妖怪石を質屋に1万円で売却。その結果健太の父親の手に渡ってしまい、妖怪と人間の世界はめちゃくちゃになってしまう。しかもその後ネズミ男はあろうことか鬼太郎に妖怪石の窃盗罪をなすりつけ逃亡。鬼太郎は妖怪裁判にかけられてしまうのだった。
目玉親父の弁護むなしくネズミ男に濡れ衣を着せられた鬼太郎は釜湯で500年の刑を言い渡されてしまう。そうこうしているうちに天子の部下である狐族が一斉放棄、人間に牙を剥き始めるのだった。果たして鬼太郎の運命は。人間界と妖怪をめぐる大事件の幕開けである。おいふざけんなよ、なんだよこの実写、名作じゃねえか。めちゃくちゃ面白くて失望したぞ。おかげで動画のタイトルにゲゲゲのゲってつけるつもりが台無しじゃねえか。まず明らかに低予算なのにすごいよくできた特撮映画なんだよ。妖怪パートと人間パートのバランスも良かったし、作中の雰囲気もかなりいい。登場人物のおっさんが全員いい加減な性格ですごく茂みがあって良かった。妖怪たちが DJ 呼んでパーティーしてるシーンは最高だったな。ダークな感じはかなり薄く、かなりコミカルなタイプの方の鬼太郎で、原作リスペクトが凄まじかった。鬼太郎は髪の毛バリ打ちすぎて頭剥げたり、ネタも細かい。もうこれより完璧な実写思いつかねえよ。強いて欠点を挙げると、鬼太郎役のウェンツ・エイジがイケメンすぎて受け付けなかった。鬼太郎のくせに背が高すぎるし、話し方もチャラいっていうか、なんかもう成人してるって時点で意味がわからない。猫娘も正直可愛くなくてイマイチだったなぁ。だが大泉洋のネズミ男はすごかった。完成度が高すぎる。もうあれ以上完璧なネズミ男の演技できるやつこの世にいないだろう。ダークナイトで神格化されてるジョーカーのヒースレジャーくらいハマってた。話は恐ろしく綺麗にまとまっていたし、エンディングも楽しく終わって気持ちよかった。俺が今まで見てきた実写化の中では一番面白かったし、原作愛に溢れていた。この映画はとにかく良作で、見終わった後は本当に愕然とした。俺が求めてた映画じゃない。なんで実写化のくせにクソじゃねえんだよ。ということで次、どうやら続編があるらしい。はぁ、なんかすごいテンションが下がってきた。あらすじ。女子高生の楓は夜な夜な現れる悪霊に苦しめられていた。そんな楓の前に怪奇現象研究所所長を名乗るネズミ男が登場。怪奇現象を解決する代わりに報酬をよこせと営業をかけるのだった。早速鬼太郎たちを部下扱いし、無賃金で調査をさせるネズミ男。猫娘たちの調査の結果、驚くべきことが判明する。どうやら楓は1000年前鬼道衆によって封印された大悪霊濡れ女に命を狙われているらしいのだ。この濡れ女を再び封印するために鬼道衆が使っていた5つの和楽器を集めなければならないのだが、なんとすでにそのうち1つはネズミ男が金目欲しさに盗み出していたのである。もうぶっちゃけネタバレすると、今作の黒幕はあの妖怪総大将ぬらりひょんなのだが、ネズミ男は鬼太郎を裏切っており、二重スパイをしていたことが判明する。ここからの流れをざっくり説明しよう。ヌラリヒョンは千年間怨霊を溜め込んで強力になった濡れ女を生贄に捧げ、超強力なスペシャル妖怪ガシャドクロを特殊召喚、人間界を滅ぼすことが目的なのだ。一方鬼太郎はそれを防ぐために何とかして濡れ女を封印しようとするのだが、うっかり自分の手札からネズミ男とかいうクソみたいなトラップカードが発動してしまったのだ。ちなみにこいつの目的はヌラリヒョンの財産である。果たして鬼太郎と楓の運命は。人間界の命運を握る鬼太郎とヌラリヒョンのデュエルが幕を開ける。
明らかに前作より劣っている。実写化映画としてはかなり面白い方だし、映画としても質は向上しているんだが、話の流れというか脚本がかなりレベルダウンしていて、作風も茂みが薄い。 VS ガシャドコロ戦は前作よりも盛り上がったが、黒幕のぬらりひょんの処理が適当すぎるし、コメディパートもネズミ男の存在感が薄い上に、コラキジジイが砂かけババアの干しぶどうつまんでるシーンしか笑えるポイントがなかった。つーか結局我が家いつも集めた意味ねえじゃん。ラストもいまいち締まりが悪い。前作より優れている点としては、猫娘がアップグレードされていて可愛くなっていたことと、アクションを頑張っているぐらいで、他は原作との乖離が起きている。特に鬼太郎のキャラクター、ウェンツの鬼太郎がただのブリーチかけたウェンツって感じだ。人間の女とロマンスしたり青臭すぎるんだよ。前作の良くない部分が強調されている。鬼太郎って基本冷めてて人間にそこまで執着しないからな。とにかくこれじゃない感が半端ない。やはりウェンツはイケメンすぎてダメだ。だが序盤の鬼太郎や目玉親父の出生が映像化されたシーンはすごく良かった。ここで一旦原作にあたる墓場鬼太郎を解説しておくと、実は鬼太郎は人間でも妖怪でもなく幽霊族という種族の最後の生き残りで、生まれる直前に母親が病で倒れ埋葬された母親の亡骸から出産、母親の墓場からゾンビみたいに出てきたのである。あまりの不憫さから父親が目玉だけで復活し鬼太郎の面倒を見ているという設定である。ちなみにこの目玉親父、ただの無害なゆるキャラだと思われがちだが、実はかなり危険な生物で、ぺちゃんこになっても復活できる両津勘吉並みの生命力を持ち、相手の口から脳みそへ侵入し操ることができるという普通にヤバい化け物である。生前では全身が腐ってマジでキモい見た目をしているのだが、アニメ6期全盛期復活回でめちゃくちゃイケメンか。さすがに息子よりイケメンすぎるとのことで、現在公開中の映画では修正されたと思われる。話を戻すが、原作では水木という鬼太郎の両親と親交のある明らかに茂っぽい男が登場するのだが、鬼太郎の母親を埋葬した途端墓場から赤子が飛び出してきたことにドン引きしてしまい、鬼太郎を突き飛ばしてしまうのだ。鬼太郎が左目を失明しているのはこれが原因である。ともかく水木が赤ん坊の時から面倒を見てくれたことで、水木への恩返しとして人間たちを助けているのだ。尺の都合とか子供向けだからとかいろいろ理由はあるだろうが、水木のあたりがまるっとカットされている。別にそれ自体は構わないんだが、冒頭から鬼太郎の母親を匂わせて結局出さなかったのは悪手だったな。本当に脚本というか映像構成もいまいちだし、まあ決して悪い作品ではないんだが、前作がすごすぎていまいち楽しめなかったって感じ。はい、ということで3作目、これ最初の実写化のやつだな。1987年だぞ。妖怪記念マフエエロイムエッサイムワクワクしてきた。実はこれ一番楽しみだったんだよ。早速レビューするぞ。最初に言わせてもらうと、この映画はかなりめちゃくちゃで、東映が1987年に作った映画なのだが、仮面ライダーブラックのついでにふざけて作ったような作品である。ノリがまんま昭和ライダーそのもので、子役の周りを平気で爆発させるような狂ったような作品なので、その辺をご了承ください。バブル期に人間たちがフィーバーしている一方、食べ物がなく飢餓状態の鬼太郎たち、そんなある日とある人間に呼び出されてしまう。なんとその人間とは、川辺で仕事をサボっている郵便配達員の水木しげるだった。あろうことかしげるは郵便配達をサボりたいがために鬼太郎を妖怪ポストごと呼びつけたのである。その場で手渡しすればいいものをわざわざ鬼太郎の目の前で妖怪ポストに投函し、早速鬼太郎は手紙を読むのだが、驚くべきことに手紙の差出人は水木しげるの別作品の主人公悪魔くんだったのだ。
そう、この映画はゲゲゲの鬼太郎と悪魔くんがマルチバースしたダブル主人公映画だったのだ。ちなみに猫娘は出てきません。どうやら悪魔くんによると学校の担任教師が妖怪桜子に一目惚れ、容器を吸われてミイラ化した挙句行方不明になってしまったので力を貸してほしいとのことである。早速調査に向かう鬼太郎。一通り爆破された後、いつものごとくネズミ男に裏切られ、レイモーちゃんちゃんことリモコンゲタを奪われてしまう。なんとか悪魔くんと合流したのもつかの間、今度は在日米軍から銃撃され、ショッカーみたいな妖怪たちに袋叩きにされた挙句花火に閉じ込められて打ち上げられてしまうのだった。果たして鬼太郎と悪魔くんの運命は。裏で糸を引くぬらりひょんがブラック将軍のコスプレをしている理由とは。はちゃめちゃな妖怪対戦が今始まる。よっべー、これめちゃくちゃ面白かった。開始5分で先に見た2本の存在が霞んだわ。間違いなく鬼太郎の実写化で最高傑作だ。80年代の東映が作ってるんだが、とにかくめちゃくちゃで、ところ構わず爆発するし、戦闘シーンがガチすぎて56分間1秒たりとも退屈を感じなかった。鬼太郎役にちゃんと子役当てられてるのに、なぜか砂掛けババアが男だし、ぬらりひょんがブラック将軍のコスプレして軍刀使って戦うんだよ。ちょいちょい入るナレーションもめちゃくちゃつぼるし、内容が完全に火薬の量減らした仮面ライダーブラックなんだよな。これだけ聞くと東映が仮面ライダーのついでにふざけて作った作品に聞こえるかもしれないが、ストーリーもしっかりしてて、悪魔くんの担任教師と桜子のロマンスパートがちゃんと鬼太郎エンドしててすごく良かった。いや最高だった。お前らマジでこれ絶対見ろ。本当におすすめだから。ということで今回のレビューは以上だ。ちなみに俺鬼太郎5期世代なんだけど、ほとんど覚えてなくってな。墓場鬼太郎は視聴したんだが、ロッキーが神っててすっげー好きなんだよ。猫娘がクッソ美人になって話題になったんだが、ストーリーがとにかく面白かった。鬼太郎のセリフで何でもかんでも妖怪のせいにするのは良くないよっていう、明らかに妖怪ウォッチディスってるセリフがあって腹抱えて笑ったわ。まあ、なんか実際コラボしてるらしいしな。鬼太郎ロッキーと実写化の3本目はマジでおすすめだぞ。全部概要欄に貼っとくから気になるやつは視聴してみてくれ。じゃあ俺ゲゲゲの謎見に行くからさっさと終わらせるぞ。それでは翔くん、さらばだ。